何？誰か軍を、エレンピオス兵よ。エレンピオス兵？今や珍しくもありません。兵は各地に出没しています。ジランドがいなくなったせいなの？それもあるでしょう。それに貴様ら、俺に近づくな。ただでは済まさんぞ。あの人怯えてる。ミュゼだね。あの人たちめちゃひどい目に遭ってるみたいだよ。やめるんだ。これが僕たちの力だ。お前たち動くな。無事だったようだな、ガイアス。この者を牢へ運べ。この者たちはいい。離せ、やめろ。貴様、口を閉じろ。このままだとエレンピオスが死んじまう。何が悪いんだ、俺たちは。ジランドと同じ。ガイアス、すごい。ラシュガル兵に命令できちゃうんだ。ラシュガルの民も軍もナハティガルの不在によって混乱していた。俺はそれを導いたに過ぎない。それがすごいんじゃないの。ガイアスさん、イルファンで一体何をされているのですか。ラシュガル軍と共同で海中に沈んだクルスニクの槍の引き上げ作業を行っている。どうして今さらクルスニクの槍をどうするつもり。俺はイカイロ計画を止める。アルクノアは消えたが、計画そのものがなくなったとは思えない。お前こそどうした。僕たちミュゼに会いたいんだ。ミュゼだと？うん、ガイアスがミュゼと戦ったって聞いたから会いに来たの。ガイアス様、出航のお時間です。うん、ジュード、海底に来い。でも僕は。俺と来い。ミュゼに会えるかもしれんぞ。行ってみましょう、ジュードさん。うん。本当にミュゼに会う気なの？怖いけど、みんな一緒なら怖くないです。イルファンの明かりを見てるとなんだかルロンドの明るさが恋しくなるね。その気持ち。陛下はすでに乗船された。間もなく出航だ。あのジャオのことを聞きたいのか。はい。ジャオさんがどうしてあの時私を助けたのか分かりますか。過去に犯した過ちへのけじめだったのだろう。けじめですか。人は生きていなければ意味がないという者もいるが、それは個人の観点に過ぎない。人は社会の中でしか生きられない。その中では死んででもなおつけなければならないけじめもある。よくわかりません。だからこそ今は子供らしく過ごせばいい。子供らしく？ジャオがお前に望んだのは子供らしい幸せだった。それは間違いない。子供らしくですね。考えてみます。それでジャオも浮かばれる。ウィンガルさん、随分質問攻めだな。陛下のことかな。ガイアスさんはリーゼマクシアをどうされるつもりですか。陛下はいずれこのリーゼマクシアを統一なさるだろう。あなたの聞きたいことはこれで十分なはずだ。ありがとうございます。ローエン？
いえ、行きましょう。そうか、餌とはな。うん。だから本物のマクスウェルに会って僕は真実を知りたい。マクスウェルの居場所考えられるとしたら精霊界か。それ聞いたことある。確か精霊が住んでる世界だって。ですがその場所を見た者はおりません。確かに伝説に等しい存在だ。だが精霊たちは存在している。ならば精霊界は存在し、そこにつながる道があると考えるべきだ。ニアケリアは精霊の里って言うんでしょ。うん。あの地には霊山があったな。何かあってもおかしくはない。本当？待て、船は槍の引き上げ場へ行くまで引き返せないぞ。がっかり。クルスニクの槍なんてどうでもいいのに。ガイアスさん、先ほどの異回路計画を止めるという話、クルスニクの槍を使いエレンピオスへ侵攻されるおつもりなのでは？全てはリーゼマクシアのためだ。待って、槍を使うにはたくさんのマナが必要だよ。無論人と精霊が犠牲になることは本意ではない。迷っているんですか？なら。だが誰かがやらねばならないのも事実だ。ガイアスも思いを守ろうとしてくれてるの。そうかもしれない。いや、そうなのだろう。俺の中でもあれだけ大きな存在となった女は初めてだったからな。だったらエレンピオスのことも考えるべきだよ。エレンピオスの心配だと？リーゼマクシアの人と精霊が犠牲になるやもしれぬ今この時に。どっちかが犠牲になるとかそうじゃないと思うんだ。きっとそう言うよ。シェルをなくしてみんな助ける。僕はそうしたい。お前報いたいのか？命を投げ捨ててお前を守ったあいつに。うん。変わったな、ジュード。お前は俺の元で。陛下、間もなく到着します。ご準備を。うん。ガイアス？この後研究所で組み上げ作業を行うんだと思う。なんだ、話聞いてた。何事ですか？謎の空だ、来たぞ。あなたたち一人残らずぶっ殺してあげる。やめろ。あの嘘つき男見つけ出して殺してあげなきゃ。でもその前に。見苦しく逃げ出したゴミを掃除しなきゃ。簡単にはやられないよ。ずいぶん強気ね。頼りにしていた餌はもういないのに。そうなった事情を知りたいよ。キレッキレも教えてもらうよ、ミューゼ。できるものならやってください。当たれ。ガル。危なかったけど。どうにか止められましたね。ミューゼ、なんか普通じゃなかった。
一つ。私たちだけじゃなくてよかったね。ミュゼ、君はどうして。私はリーゼマクシアを守っているだけよ。君のリーゼマクシアを守るって何なの。知るわけないでしょ。命じた者がいるな。ミュゼ、教えて。マクスウェルはどこにいるの。マクスウェル様をどうしようというの。本当に別のマクスウェルがいたのか。ミュゼ、マクスウェルはこんなことを本当に望んでいるの。当たり前よ。これを望んでおられたのですよね。マクスウェル様、この者たちを裁く命を。どうなってるんですか。わかりません。ウィングル、出るぞ。カイアスとミュゼはどこ。ここで間違いないんだよね、ウィンガル。ちゃんと理由聞かせてくれるんだよね。危険だからだ。危険？僕たちが。違う、ジュード、お前だ。ジュードが。ジュードさんをマクスウェルに会わせたくない、そうなのですね。僕がガイアスの邪魔になるから。絶対に逃がすな。さあこっちへ来い。いや。え？お前。デポ、ヘーパリーチョコプリン。エリーゼ、レイヤ。さあ、ガイアスさんを追いますよ。でも、どこ行ったのかな。一つだけ思い当たるでしょう。ニアケリアのレーザンですね。はい、かけるしかありません。みんなやるならタイミング合わせようよ。僕が悪いの。
るさいやつだ。イバル。イバルさん、ガイアスさんとミゼさんがこちらに来ませんでしたか。イバル。二人だけじゃない、ウィンガルも霊山へ向かった。待て、奴はこうも言ったぞ。ジュードが来るかもしれないが、好きにして構わないとな。同じ黒ずくめ同士、お目に見てやるつもりだったのに、許さないぞ。ガイアスに見放されたか。え？イバル、分かってほしいとは言わないけど、今は君と争ってる時じゃないんだ。黙れ。ジュードは彼女の思いを遂げるためにここに来たんだよ。そんなことどうだっていい。ジュード、どうしてお前が、お前ばかりが。みんな先に。ジュードさん。みんな。ハッ、サシの勝負も受けられないのか、腰抜け。さっきジュードが言いました。今は争ってる時じゃないって。そうよ、ジュードには私たちにはやることがあるの。それを邪魔するようでしたら、私たちがお相手するのは当然でしょう。通してもらうよ、イバル。上等だ。決着をつけてやるぞ、ジュード。僕は偽物でいいよ。だからそこをどいて。本物だの偽物だのもう関係ない。俺はお前に勝てれば、これでいいのだ。本気で言ってるの、イバル。ああ、これ以上ないほどにな。ジュード、ジュード、バッ。燃えろ。ジュード、バッ。ジュード、バッ。何でもない、行こう。まだだよ。一つ勝ち、力、やった。どうして、どうして俺は勝てないんだ。くそー。俺は皆様を守る使命を持った巫女。俺は特別だ、特別なんだ。イバルも僕もまだ特別な存在じゃない。何？僕はどうやったら二人のように特別になれるのか知りたい。貴様などになれるか、皆様を見殺しにしたお前が。イバル、君もミラのこと
あの時僕が特別な人間だったら助けられたかもしれない。ごめんイバル。レイさんはヤシロの先だ。イバル、さっさと行け。俺の前から消えろ。自分から消えた。イバル、よっぽど悔しかったんだね。彼にとっていい薬となったでしょう。そうかも。次に会うときどんな反応するか楽しみだね。イバル、もう来ないんじゃないかな。行こう。待って、ねえ、どうして？